さんこんにちは。今日は TN の H 横付けのティグ溶接の溶接試験の動画を解説していきたいと思います。横付けの試験を受ける方などはよければ参考にしてみてください。この動画ではこのように溶接の参考動画を上げていますので、よければチャンネル登録の方もお願いします。今回はルート間隔の方を 3.2 ミリ開けた状態で溶接をしていきたいと思います。横付け溶接の隙間がない時の場合は下向き溶接と同じやり方をしてもらえば綺麗に裏波が出るので、今回は隙間を開けて溶接をします。で、使用するノズルは7番で、タングステンの長さはだいたい5ミリぐらい出した状態で溶接をしていきます。で、試験の時なんですが、このようにシールが効くようにテープなどで蓋を閉じて溶接をしていってください。これをしないと裏波が酸化してしまいます。それでは1層目を溶接していきます。まず電流が70アンペアで、棒は 2.0 ミリを使用していきます。今回の棒の入れ方なんですが、今回は上側のみに棒をちょんちょんと入れていく方法で裏波を出していきます。まず端っこなんですが、ノズルが母材につけることができないので、このようにトーチを浮かした状態でウィービングをしながら進んでいってください。で、今トーチがつけれるようになったので、そこからはトーチをつけた状態で小さくローリングをしながら進行していきます。隙間を開けた状態での裏波の出し方はいろいろな動画で紹介していますので、よければ別の動画も見てみてください。簡単に説明しますと、まずアーク調は結構近めに保って、キーホールができたらキーホールの上側に棒を入れていくというやり方です。この時に 2.0 ミリを使用していますので、少し送ってあげて棒を供給してあげてください。キーホールを作ってキーホールを埋める、キーホールを作ってキーホールを埋めるというのを繰り返してもらえば綺麗に裏波は出ると思います。で、今上側のみに棒を入れていますが、上下に入れた方が裏波の出自体はしっかりと出せると思います。ただ上だけに入れた方が裏波の高さはあまり出ませんが、あまり垂れずに裏波が出ることができるので、僕は今回上のみに棒を入れています。ちょっと心配だったり、しっかりと裏波を出したい方などは上下に棒を入れることをお勧めします。あと、隙間を空けて試験を受ければいいのか、隙間をなしで試験を受ければいいのか迷っていますという人がいたので、軽く解説させてもらいますが、隙間がなしの場合のメリットといいますと、まず隙間を空ける溶接をする場合よりもスピードは速いと思います。その理由なんですが、電流が上げれるので、一進みがとても多いので隙間を空けた時よりも速いと思います。あとは隙間を空けない方が1層目の幅の方が個人的には整えやすいかなと思います。あとは、まあ、人によって差はあると思うんですが、隙間を空けたりしないので、しっかりと炙って棒を入れるというのを繰り返してもらえば比較的簡単に裏波は出せると思います。あと、ローリングが苦手な方でもローリングをする必要がないので裏波が出しやすいかなと思います。次に隙間を空けた場合のメリットなんですが、隙間を空けた場合ですとシールの効きが分かりやすいということがまず一つ挙げられます。隙間を空けていてシールが効いていない場合ですと、全然プールが進んでくれなくなるので、ガスが効いてるなというのはとても分かりやすいです。これが隙間なしの場合ですと、溶接が終わった後じゃないと裏波の効きっていうのは分からないので、もしシールが全然効いていない場合ですと、溶接終わった後にパッと裏を見てみて真っ黒になっているということもあるかもしれないので、隙間を空けた場合ですとそういうのはとても分かりやすいです。あと、隙間を空けない場合の時は炙り出しといって、しっかりと炙ってから裏波を出さないといけないので、とても黒く焼けてしまいます。なので2層目の溶接のノリがちょっと悪くなってしまうんですが、隙間を空けた場合ですとビードが全く酸化しないので、2層目のノリがとても良く光りやすかったりもします。なので試験の時は特に見た目も気にしないという方などは隙間を空けない方がいいかもしれません。ただ2層目も綺麗にしたいという方などは隙間を空けた方が2層目は綺麗になりやすいと思います。
あと熱のかかりも隙間を空けた方が少ないので冷やす時間も短めで済むと思います。どちらのやり方でも難しいやり方ではないので、まあ、皆さん落ち着いてこのように溶接をしてもらえれば試験の方には無事合格できると思います。隙間をこのように空けている場合は絶対にキーホールが常にできているのは確認しながら溶接をしていってください。今の動画でも見てわかると思いますが常にキーホールができているのでキーホールを作って上側に棒を供給するというのをひたすら繰り返してもらえれば裏波はちゃんと出てくれるのでそのように溶接をしてもらえればいいかなと思います。で今回もバックシールの流量は15ぐらい出した状態でトーチ側の流量は10ぐらい出した状態で溶接をしていってます。もしも隙間なしでやりたくて隙間なしの横付けの動画が見たいという方いましたらコメントの方を書いてください。次にステンレスの溶接資格の動画を上げるときはTN の P のパイプの隙間を空けた状態での溶接を次は載せたいと思います。今これローリングをしながら進行していますがローリングが苦手な方は小刻みにウィービングをして進んでいっても全然大丈夫です。で端は綺麗に裏波を出さなくてもカットしますので大丈夫です。はい、これが1層目を終えたビード外観です。上だけに棒を入れていましたのでそこまで垂れてもいないですし焼けの方もそんなに多くはないです。2層目を溶接する際は表の焼けはワイヤーブラシで磨いてください。でこれが今回の裏波の状態です。上のみに棒を入れましたがある程度は裏波の高さも出ていますのでこの裏波ですと四角の方は全然合格できると思います。そしたら次は2層目を溶接していきます。2層目も電流は70アンペアで今回棒は2層目は 2.4 ミリを使用していきます。でどうしても2層目は重力の関係で横付けは垂れやすいのでこのように少し上に棒を入れて進行していってください。少し上に棒を入れるだけで本当にビードがほとんど垂れていない状態になりますので比較的横付けは簡単だと思います。あまり上すぎるところに棒を入れてしまうと棒なじみが少し悪くなってしまうので今ぐらいの位置に入れてもらえればいいかなと思います。で2層目の電流は、まあ、70から90ぐらいで自分のやりやすい電流でやってもらえればいいかなと思います。溶接棒の方も、まあ、2ミリから 2.4 ミリぐらいが使いやすいかなと思います。でタングステンの長さは1層目同様5ミリの状態で変えていません。焦らずゆっくり丁寧に1層目の幅を1ミリぐらい越しながら溶接をしてもらえれば溶接資格は十分合格できると思うので落ち着いて溶接をしていってください。この時1層目の高さがほとんど板と同じ高さでしたのでもう 2.4 ミリの棒を使用しているということもあり棒の方はほとんどつけたままで全然送っていない状態で溶接をしています。この時棒がプチプチと途切れてしまう人はアーク調がとても乱れている状態だと思いますのでアーク調が乱れないように常に一定を保つようにしてみてください。そうすれば棒の先どけなども起こらないので棒が途切れたりもせずにこのようにずっと安定して同じ量が入っていってくれます。で今回2層目をやるときに1層目を終わって10分ぐらい冷やしてから溶接をしていってます。まあ、最低でも3分ぐらいは冷やしてから溶接をした方が少しでも色も綺麗になりますし個人的にもやりやすいかなとは思います。あまり熱すぎるままやってしまいますと板の方も3ミリと薄いのでとてもプールが広がりやすくなってしまいますし少し冷やしてから溶接をした方が2層目の溶接がしやすいかなと思います。もう少しで終端が来るのですが最後に端っこ少しやっていないところがあるのでそこをウィービングでやっていきます。この端の部分ですね、ここはトーチがつけれないのでローリングで進行することもできないのでこのように浮かした状態でウィービングで溶接をしていきましょう。
ローリングができるところはローリングをして、ローリングができないところはウィービングで溶接をつけるという感じでやってもらえればいいと思います。はい、これで2層目の溶接が終わりました。これで TN の H の溶接は全て終わりです。少し上の方に棒を入れていたのでビードの垂れ自体も少なく綺麗に仕上がったかなと思います。少し板を冷やしたのとアーク調が乱れなかったのと無駄に焼いていなかったので表のビードもある程度は光って綺麗になっています。でこのように裏波もある程度高さが出ていますので溶接の試験にはもう全く問題なく合格できます。この裏波よりももっと出したいという方は上下に棒を入れてくれれば綺麗に裏波は高さが出ると思います。で2層目の横付けなんですが、このように少し粗めでローリングをして進行していきました。トーチの角度はこのような感じで溶接をしています。特に難しいことはしていないので今回のこの動画を参考にしてもらえれば無事合格はできると思うので、皆さんも練習して同じやり方でやってみてください。はい、今日は TN の H の解説動画をしました。左下のアイコンをタップしてもらえるとチャンネル登録もできますので、よければよろしくお願いします。あとコメントなども気軽にあればお願いします。それでは今日も最後までご視聴ありがとうございました。